こっち。それじゃあ皆さんいただきます。まずはセリ。あ、シャキシャキ。あ、美味しい。これがアザミです。あ、なんか全然癖がない味ですね、これ。そしてこれが葉山椒。葉山椒。山椒の味がします。で、スープいただきます。